ガルーテントの中、前こんなこれはね、大川原湖よりもレベル高いっすよ。水引いた。すごかった。靴がべちゃべちゃなので足から冷えてきました。寒いです。ちなみに靴も買いに行かなきゃ。なんか今年は壊れてばっかり。
食材そこつきました。
ぱい。終わりです。なんかはい。シーズ犬を飼ってるシーズココちゃん。顔黒い。ココちゃんのママパパからいただいたブラシ。先ほどトウキビもいただきました。いただきます。ありがとうございます。またどっかで一緒にキャンプしましょうね。久しぶりだね、ブラシ君が。おいしい。大変だったね、今日はね。お疲れさんでした。靴はめちゃめちゃ。さっちゃんの靴はボロボロ。靴買いに行かねえか。まあない。俺の心で翼を休め泣けばいいのさ辛いなら流す涙が枯れたなら昨日の悲しみ消えるだろうああ巡り来るこの時を